どうやって漢字の勉強をすればいいでしょうか？はい、今のは僕の漢字の勉強方法でした。漢字の勉強はやっぱりたくさん書くことが大事だと思っています。人それぞれやり方が違ったりするだと思うんですけれど、今の勉強仕方は個人的にとても効果的だったので、皆さんもぜひやってみてはいかがでしょうか。仕事しながら勉強するのが大変だと思うんですけれど、やっぱり今しっかり勉強することを後に結果になりますので、損することはないです。なので皆さん勉強に諦めないでください。お疲れ様。